相互は爆発を扱う。まずはその範囲を正確に割り出す必要性があるわね。どういう使い方かよ。呪詛熱砕球。逃げ道を塞いで効果よく遠距離攻撃、平気でえげつないことしてきやがる。物理は絶対に爆発に巻き込まれて無理、なら光線ならどうかしら。爆風に巻き込まれないようにと逃げられないように結界も張ったし、これでできる限り試していきましょう。ミトロアーマーすらくぐり抜けやがった。何度も味わった強者の攻撃、たまんねえな。爆連俺を檻に閉じ込めたかったらもう少し丈夫に作っておくんだな。強行突破ねえ。キレッキー、爆発が詰まる。威力を下げてるのか、ならここから爆風を味わうのはどうだ。手段、解剖絶対。まず、最後のオーラが残っている。なるほど、遠隔で攻撃するつもりか。俺の作戦が簡単に見破られる、戦闘経験の違いか。すごい整った戦い方だね。技の種類も豊富な上に無駄がない。能力に関しては攻守盤石、あれをくぐり抜けて近接に持っていくのは至難の技ね。そうですね、しかも彼女、あの立ち振る舞いからするに近距離もかなりできますよ、さすがです。東郷の攻撃もなすすべなく防がれてる、このままだと結果は目に見えてるわね。別にすぐに倒す必要性はない、しっかり追い込んでしまえばいい。呪伝、傀儡の術。そもそもあいつは札を経由してから能力を使う、まずはあの札をなんとかしねえとな。バッフォー、グリーンテオ。札を使わせるな。海外の術は失敗。さすがに分かりやすく投げるのはもうダメか。出てこい、俺が近くで相手してやるよ。聞かれない言葉ね。呪術、呪術類様。邪魔だ、ボケイ。なんだここは。いや、冷静になれ、さっきまで戦っていたんだ。なのにこの状況、精神攻撃の一種だ。これは、1年前、新世界テロ。ああ、ダメだ。俺じゃあこいつに。なんて、引っかかるわけねえだろバカが。俺を狂わせるつもりなら言っておいてやる。もう俺はいい感じに狂ってる。今さら再認識させられてもどうってことねえんだよ。消えろ、呪い程度が俺を狂わせれるとかうぬぼれんじゃねえ。おい、いつまでも引っこもってないで外に出ろ。どいつもこいつも舐めやがって。私の結界を破って内側に。しかも自らの意志で、ジュズルイ様、を破壊した。どかーい。フルマ選手の精神攻撃と結界を強行突破して爆発攻撃をぶつけた。すごい、あのジュズルイ様の精神破壊をかいくぐるなんて。それに爆発は一撃一撃が効果力。それが一撃でもフルマに当たったら軽傷では済まない。ち、かわしたか。一筋縄では終わらねえか。計算外だったわね。今度は間違えないように修正しないと。呪伝消化の術。あなたこそそんなオーラに隠れてないで少しは正々堂々戦ったらどう？払え、この女、体術もできるのか？これは予選で使った消化の術。どう？あなたのお得意の爆発も小さくなったら爆竹程度に下がるわね。なら試してみろ。オーラだけで防げるあたり、本当に大したことないわね。強烈な一撃、検討していた東郷選手もさすがにこの一撃は強い。そうだ。これが減るな、あまたの術を持つ副隊長。想像以上にきつい、技もそうだが、とにかく冷静、こっちの誘いにも乗ってこねえ。おかげで爆発は全部発す。これがどうしようもない経験の差ってやつか。東屋の旦那に何度も言われたな。勝てねえ、マジどうなってんだよ。技だって教えてねえし、何通りのパターンを見越して作った技なのによ。技自体は面白い、だが浅はかなだけだ。東屋の旦那はどうやって勝ってんだよ。なんか必勝法みたいなのあるんだろ。あるか、あるなら大会で優勝している。だけど毎度あの世界の猛者どもと戦って毎度決勝に行ってるじゃねえか。そうだな。強いて言うなら、経験だな。経験。ああ、成功した経験、失敗した経験、受けた技の数、とその特徴の数、勝利、敗北、挫折そんなものすべて含めた経験だな。力はあれど、その経験が乏しい奴は必ず隙が生まれ、そこを狙われ破られる。
過去に絶対的と呼ばれた人物が敗北した時もそれが原因だった。ほう、つまり楽な道はないってことか。ない、本当に強いやつというのはポテンシャルや能力、戦闘スキルが高いやつではない。あまたの経験を積み重ね、それらを自分の知識として取り入れ、隙なく対応できるやつが強い。意外だな。東野の旦那なら鍛錬や努力こそ全てっていうかと思ったぜ。それも大事だ。そして重いもな、それらを全て含めて総合的に高かったやつが最後勝つと俺は信じてる。なんか参考になったようでわかんねえな。大会でわかるさ、お前より強いやつと当たれば俺相手のように手も足も出ないやつと戦うことになる。ならそんなやつと当たった時のアドバイスくらいくれよ。言っただろう。最終的には総合的に高かったやつが勝つ。相手がもし経験や戦闘が自分より上なら、それ以外で相手より上回ればいい。今考えてもやっぱり意味わかんねえな。つうか、東野の旦那って常に澄ました感じに喋るくせに言ってることは割と若くていいんだよな。要は気持ちで負けんな、ってことだろうが。突撃、急所狙いで爆発を狙ってくるわね。なら距離を取って遠距離で投げ払うのが一番。飛んできた。消えた。片目、もらうぜ。バカが、受け身くらいちゃんと取れよ。貧血で死ぬぞ。だが片目はもらった。もう澄ました顔できねえだろ。おっと、ダウンした東野選手が立ち上がりました。まだまだ勝負はこれからです。あの司会者、何言ってやがる。さっき目は潰したし、その反動であいつは吹っ飛んだはずだろ。ダメね、完全に目が潰れてる。戦闘中に治せるものではないし、そのままにしておくしかないわね。目を潰されてるのになんであんなに冷静なのよ。常軌を逸している。怪我を負えば多少動きや身体の発汗なんかの作用が出てくる。それが本来の人の体の機能だから。だけど、それすらもなく平然と。許容支配。ね、ヘルナの能力ね。シェインさんは能力を得得し多くストックする許容を強調して紹介してましたが、本質はこっちなんですね。痛みや身体的機能、いや、感情の負荷の許容範囲を決めて、それ以上を封じ込める。つまり、一定の許容範囲を作る代わりにそれらを全て除外する。難しいな。つまり、ヘルナが決めた痛みや負荷、感情の範囲、以外の痛覚や負荷、感情は全て失っているってこと。だから許容外の痛みを受けても許容内の痛みにとどまるってことね。でもなんでそんな、冷静さを失わせないため。それだけのために日常の感情までも犠牲にして生きている。そうだとしたら、何体系の相手では相手にもなりませんね。ここまで、心、気、体が高い人はいませんから。なんで私が買い出し係なの。みーちゃん、このおにぎりとこのおにぎり美味しいからたくさん入れよう。ソフィアちゃん、それ全部ソフィアちゃんの好みで選んでない。いいのいいの、せっかく買い出しに来たんだし好きなものを多めに買っても怒られないよ。珍しくソフィアちゃんが買い出しについてきたと思ったら、お会計11,871円におなりシャース。昼ご飯だけで万超えたの初めてなんだけど。ソフィアちゃん、何入れたの。おにぎり6個とジュース3本とお菓子カゴに入るだけ。お菓子の詰め放題じゃないの。ねえ、なんで、なんで買ってくれないの。やーだー、遊びに来てるんじゃないんだからお菓子はダーメー。兄ちゃんのバカー、わからずやー。なんで私が買い出しと共になの。絶対におかしいよ。ご視聴ありがとうございました。動画は楽しんでくれましたか。くれましたか。気に入ってくれた人はチャンネル登録してね。してくれたら嬉しいな。私はもうしてるわ。次も気になりますしね。過去の動画は再生リストで確認できますよ。しっかりまとまってるから見たい動画がすぐに見つかります。それはぜひ見ないとね。見てねー。次の動画までお別れですね。また次の動画で会いましょう。約束ですよ。それじゃあ次回もお楽しみに。